私はともみ、63歳の専業主婦。夫と息子夫婦と去年生まれた孫のゆうたと楽しい生活を送っている。でも最近、お嫁さんのまなみさんが私をいびってきて辛いと思うようになった。お母さん邪魔。なんでそんなところにいるんですか？私が育児で大変なのに、ぼーっと突っ立ってないでくださいよ。ごめんなさい。でも今、掃除してて。言い訳しないでください。もうすぐご飯の時間じゃないですか？早く作ってくださいよ。なんてことを言ってくるのは日常茶飯事だ。他にも、このご飯まずすぎません？どうしてこんなものを堂々と出してこれるのかわからない。私が体調を壊したら、子供にも悪影響になるってわからないんですか？と文句を言われたり。ちょっと、ここ掃除できてない。ほこりまみれの部屋に私とゆうたをいさせないで。なんて怒鳴ってくることも。もちろん、私がすごく料理が下手だとか、掃除を全くしていないとかは一切ない。夫と息子の亮太には何も文句を言われたことがないし、いつも美味しいと言ってくれている。それなのにまなみさんは文句があるのか、亮太が仕事に行き、夫も出かけてしまう平日は、こんな感じで私に何かと突っかかってきては、汚い言葉を投げつける。まなみさんは家に来た当初は、とても優しく気が利く女性だった。私とも仲良く接してくれるし、冗談もたまに言う気さくな人。でも、子供を出産してからストレスが溜まっているのか、私への態度だけを急変させた。しばらくすれば元に戻るだろうと思って、私は今の状態を我慢することを選んだ。それに、ストレス解消のために私も子育てを手伝って、まなみさんが一人でゆっくりできる時間を増やしてあげたらいいんじゃないか。そう思ったのだ。でも何をやっても、まなみさんは私にだけ嫌な態度を取ることをやめなかった。そんな状態が続き、孫のゆうたが1歳になった頃、みんなで旅行に行こうという話になった。みんな久々の旅行だからとても嬉しそうで、きっといい思い出になるんじゃないかと期待している。それに、さすがのまなみさんも旅行中は機嫌がいいだろうと思っていた。でも、そんなことは一切なかったのだ。ゆうたがまだ1歳だということで、私たちは車で旅行に行くことになった。当日に荷物をトランクに詰め込み、家を出発。高速道路に乗る前に飲み物を買っていこうということになった。家から一番近いコンビニに駐車して、夫と亮太に買いに行かせたその時、まなみさんが動き出す。なんでお母さんも一緒にいるんですか？せっかくの旅行が台無しになっちゃう。何を言ってるの？みんなで行こうと言ったのはまなみさんでしょ？それはお父さんに言ったんです。いつもお世話になってるんですし、家族なんだから誘うのは当たり前でしょ？私は違うって言いたいの？だって、お母さんは全く役に立たないじゃないですか。いるだけで不快になるっていうか。まなみさん、あなた何を言ってるの？ゆうたが生まれてからずっと変よ。どこがですか？私は本当のことしか言ってないんですけど。私は我慢ならずに言い返した。でもまなみさんは私に対して態度がおかしいと自覚がないのか、それともわざとなのか、私の思ってもみなかったことを言ってくる。
しかも役に立ってないとまで言われる始末。私は驚きで目を丸くした。今まで私は何のために自分の時間を削って、まなみさんが楽になるように毎日せっせと家事と育児を一人でこなしていたかわからなくなる。だからそのことをまなみさんに言ったのだけれど、まさかの返答が返ってきた。あんなの全く役に立ってない。というか、家事も子育ても姑がするのは当たり前じゃないですか？それなのに威張られてもね。私は家のことをするのは別に構わない。でも、まなみさんの時間をできるだけ作ろうとしているのに、それを当たり前だと言って感謝の気持ちもないなんて、おかしいと思わない？思いません。私は亮太の子供を産んであげたんだから、感謝してもしきれないって思ってもらわないと。それは思ってるわ。かわいい孫を産んでくれてとても嬉しい。でも、それとこれとは違うでしょ。そんなんだからダメな姑って思われるんですよ。今だって助手席に座って子供の世話を一切してくれてないじゃないですか。何言ってるの？ここに座れるのは私しかいないじゃない。お父さんの隣は自分だって？その年になってまでお熱いことで。そういうことを言ってるんじゃなくてね。車の中もお母さんにゆうたの世話を任せようと思ってたのに、本当に面倒。この子すぐに泣いたりして大変なんだよね。今は亮太もいるんだから任せたらいいじゃない。亮太が役に立つと思います？休日にしかこの子の世話をしないんだから。それでもしてる方なんじゃないかしら。仕事が休みの日でも子育てに参加しない人もいるみたいだし。いちいち私の言葉に反論すんなっての。もう鬱陶しいし、車が狭いからデブのババアは降りて。なんてことを言うの。本当のことです。まなみさんはまた私の心をえぐるようなことを言ってきた。わかったわ。もう私家に帰る。本当ですか？やったー。私は車を降りて歩いて家に帰ることにした。でも私がいなくて本当にいいのだろうか。コンビニの方を見ると、夫と亮太はまだレジに並んでいる。そんな私にまた、早く帰れと言ってくるまなみさんに嫌気がさした。後で後悔するのはまなみさんだというのに。それから10分ぐらい経って家に着いた直後、まなみさんから電話が来た。しかも歩いていて気づかなかったが、もう何件も着信が入っている。きっと夫たちがまなみさんに運転のことを言ったのだろうと思い、私は電話に出ることにした。お母さんごめんなさい。今すぐ戻ってきてください。私がなんで前の席に座っていたか分かってくれたの？はい。まさか運転してたのがお母さんだったなんて思わなくて。だって左の席にいたじゃないですか。うちの車は外車だからね。実は免許を持っているのは私だけなのだ。それなのにまなみさんは夫が運転しているとばかり思っていたらしく、さっきのようなことを言ったそうだ。電話で聞いたところによると、私が車を出てすぐに夫と亮太が車に戻ってきたらしい。私がいないことに気づいた夫がまなみさんに聞くと、体調が悪いから一人で帰るって言ってましたよ。旅行はみんなで楽しんできてとも。と話した。それを聞いた夫と亮太はすぐにどうやって車を運転するんだと騒ぎ出し、まなみさんは何かおかしいと気づいたようだ。運転するのはお父さんですよね。
俺は免許は持ってないぞ。亮太もだ。さっきここまで来るのに運転していたのは母さんだったのを見てなかったのか？だって左の席に座って。ハンドルが左にある？なんで？この車は外車だぞ。気づいてなかったのか？ゆうたのことばかりでそれどころじゃないし、まさか外車を運転しているなんて思わなかったから。母さんがこの車が気に入ったから外車にしたんだ。それよりもまなみ、母さんが帰った本当の理由を知ってるんじゃないのか？なんでそんなことを聞くのよ。俺たちに何も言わずに車を置いて帰るなんておかしいだろ。それに体調が悪かったら出発する前に言ってるはずだ。と、こんな感じの会話があったようで、まなみさんは二人に問い詰められて白状したらしい。そして私に電話をしてきたのだと。まさか亮太だけじゃなく、お父さんも免許を持ってなかったなんて思わなかったんですよ。亮太は仕事で使わないし、学生時代はお金がないって言って取らなかったものね。でも、まなみさんも持ってないんだから、文句は言えないはずよ。なんであの時すぐに言わなかったんですか？知ってたら帰れなんて言いませんでした。そんなことを言われても、私が運転していることは気づいてると思ってたし、話を聞かなかったのはまなみさんじゃない。咎められても困るわ。会社だったなんて気づかなかったんですよ。車なんか興味ないし。それでも乗った時に気づくでしょうに。おい、まなみ、お前謝る気あるのか？お前が母さんにひどいことをしたんだろ。私たちが会話をしていると、亮太の怒鳴り声が聞こえた。謝罪の電話をしろと言われてかけてきたのだろうけど、謝ったのは最初だけで、私に文句しか言っていないのだから怒るのは当たり前だ。電話の向こう側で、亮太と夫の怒っている声が聞こえてくる。そしてやっと謝罪する気になったようで、まなみさんは私に話しかけてきた。お母さん、本当にごめんなさい。私が悪かったです。許してください。本当にそう思ってるの？今までのことや、さっき言ったこともなかったことにはできないけれど。本気で悪かったって思っています。育児のストレスでおかしなことばかり言ってました。ごめんなさい。反省してます。まなみさんはそう言って何度も私に謝ってきた。ここまで謝っているのなら許してもいいのだろうか。そう思っていると、亮太が電話を代わったようで話しかけてきた。母さん、まなみが本当に悪かった。救いっておいたから、今からでも旅行に一緒に行かないか。せっかくホテルも予約したんだし。そうね。今さらキャンセルなんてしたくはないし、楽しみにしていたものね。今からそっちに行くわ。ありがとう。私はまなみさんの今までのことは完全に許したわけではないけれど、今は忘れて旅行を楽しむことにした。それから車があるコンビニまで行き、私はまた運転をしてホテルに向かう。その間、まなみさんは本当に反省しているようで、ずっとゆうたの世話をするか黙っているかのどちらかで、二人きりになっても嫌がらせはしてこなくなった。それどころか目も合わせてくれず、私はもういびられることはないと安堵した。でも、それはほんの少しの間でしかないことを、この後知ることになる。やっとホテルに着き荷物を置くことになった。部屋は男女で別々に取っていて、私はまなみさんとゆうたくんと同じ部屋。旅行前は
まなみさんと一緒の部屋なのが憂鬱でしかなかったのだけれど、さっきのことがあったから大丈夫だろう。きっとこれからは仲良くできる。この旅行を楽しもう。そう思っていたのに、部屋に入り、二人きりになった途端、まなみさんは私に喋り出した。本当に最悪。お母さんのせいで私が怒られたじゃない。さっきまでの塩らしい態度とは打って変わって、今までと同じような傲慢で私を見下すような態度をとってくる。しかも私にすごく文句があるようで、いつもより怒りをあらわにさせて怒鳴るように喋り続けた。そもそもお母さんがすぐに運転してるって言えば亮太にも怒られなかったのに、どうしてすぐに言ってくれなかったんですか？ふざけてるでしょ。それともわざと？本当にムカつく。私は言おうとしたのに遮ったのはまなみさんじゃない。というか、まだ文句を言うの？さっきこのことは解決したでしょ。はあ？私は全く悪くないですよね。邪魔な人を邪魔だって言っただけですし。あんたがいたからこんなことになっちゃってさ、もう旅行楽しめないっての。今のは聞かなかったことにするわ。だから今までのことも忘れて、これからは仲良くしましょう。旅行も家族全員で楽しむの。この状況でどう楽しめって。私が惨めな思いをしたの、内心ざまって思って笑ってるんじゃないの？そんなことはないわ。まなみさん、一度落ち着いて。私の言葉に余計にイラついたのか、まなみさんはさらに言葉を荒げる。そんなまなみさんを見て、私も我慢の限界に達した。いい加減にしなさい。いつまでそんなことを言ってるの？反省したって言ってたじゃない。ちょっと何怒ってるんですか？ここまで言われて怒らない人なんていないでしょ。どうしてまなみさんはそうやって私にばかり文句を言うのかわからないわ。夫の母親には優しくしろとは言わないけど、せめて仲良くしようとか思わないの？そんなに怒らないでくださいよ。ゆうたが泣いちゃうじゃないですか。さっきまであなたがしていたことと同じことをしているのよ。それに大声なんて出してないわ。今まで私が反論も何もしてこず、まなみさんの言うことを素直に聞いていたから驚いているんだろう。あっけに取られてたどたどしくなっている。私はその隙を見逃すことなくさらに畳みかける。まなみさんは文句を言うけど、今まで私がどれだけあなたのためにいろんなことをしてきたかわかる？何がですか？わからないの？家事は全部私がして、育児も手伝った。まなみさんが一人の時間を作れるように、私がゆうたを外に連れ出したりもしたわよね。そこまでしたのに、まだ文句があるっていうの？いや、だって、そんなの普通でしょ？私が言うのもなんだけど、ここまでしてくれる人はなかなかいないわよ。でも、そうは言っても、私だってやっぱり疲れてて、ストレスもたまるし。人間生きてたら何かしらでストレスはあるものでしょ。あなたは仕事もしてない専業主婦なんだから甘えないでよ。そんなに文句言いますけど、私はちゃんと主婦してるでしょ。子育て中の疲労を考えてください。どれだけ子育てが大変か私が知らないわけないでしょ。それに文句ばかり言ってるのはまなみさんよ。私が言いたいことを言い続けている間、まなみさんはあっけに取られたままだったけど、まなみさんも言われっぱなしは嫌だったのか反論してくる。すると、なかなか部屋から出てこない私たちを心配して、夫と亮太が部屋に入ってきた。そして、
私たちが騒いでいるのを見て、また何かあったのかと私に聞いてきたので、素直に教えることに。私の言葉に、まなみさんはまた怒られるのは勘弁だと思ったのか、反論してきた。でも、反省しているのなら、こんな言い合いなんて起こらないでしょうと言うと黙る。そして、私の話を聞いた夫と亮太は、またまなみさんに説教を始めた。まなみ、まだ反省していなかったのか？だって、元はといえばお母さんが。言い訳するなよ。さっき納得したんじゃなかったのか？でも、お母さんが帰らなかったら、ここまでもっと早く来れたのに。おいおい、それはまなみさんのせいだろう。まなみさんが何も言わなかったら、母さんも家に帰らなかった。運転できるのは自分だけって分かってたのに、何も言わずに帰ったんですよ。性格悪くないですか？あなたにだけは言われたくないわ。さっきから文句言ってるけど、母さんは毎日家事に育児にってしてくれてるじゃないか。いつも俺たちのために頑張ってくれてる。それのどこに文句があるって言うんだよ。まなみさんはよく母さんにゆうたくんの世話を任せて出かけたりと、だいぶ楽をしてるだろう。どちらかというと、母さんの方が大変な思いをしているぞ。夫と亮太は私が言ったことと同じようなことをまなみさんに言って説教する。二人はちゃんと私がしていたことを見ててくれたんだと嬉しくなった。年老いて太ったおばさんよりも若いお嫁さんの方を二人は味方するんじゃないかなんて思っていた時もある。だからいびられていることを相談するかどうか迷っていたが、こんなことならすぐに相談しておけばよかったと思った。それにしてもゆうたは車の中では泣いたりして、まなみさんは大変そうにしていたのに、今はこんな言い合いをしているのにもかかわらず、まなみさんの腕の中でおとなしく寝ているのには驚く。今も泣いていたっておかしくないのに、子供というのは不思議なものだ。そうのんきなことを思っていると、亮太がもう我慢できないと声を荒げる。お前はもう一人で家に帰れ。お前がいたら旅行も楽しめない。なんでそんなことを言うの？私だってここに来るのを楽しみにしてたし、まだ観光もしてないじゃない。母さんと仲良くできないのにか。部屋も一緒なのに、母さんがこの旅行中楽しめるわけないだろう。じゃあ部屋を交代したらいいじゃない。亮太がお母さんの代わりにこの部屋に来なさいよ。お前は本当に自分勝手だな。部屋を変わればいいとか、そういう問題じゃないだろう。なんでそんなひどいことを言うのよ。先にひどいことをしたのはそっちだろ。ゆうたは俺が面倒見るから、自分の荷物だけ持ってさっさと帰れ。そんなのあんまりよ。自分たちだけで旅行を楽しむなんておかしい。まなみさんは何度も亮太の言葉に反発をするけど、亮太が折れることは決してない。そんな状況に夫も加わって、まなみさんを家に帰そうとする。そもそも悪いと思ってないのが問題なんだ。本気で謝罪してないだろ。謝罪したら帰らなくてもいいの？それなら謝るわよ。ごめんなさい。子供かお前は。まなみさん、もうこんなことをして俺も黙ってはおけない。これ以上ごねるんだったら家からも追い出すことになるぞ。それって別居ってことですか？そんなこと言わないでください。別居じゃなくて離婚も考えるかもな。嘘でしょ？そんなの冗談よね。そうならないためにお前はこれからどうするかわかるか？もうお母さんには何もしません。文句も言いませんし、偉そうな態度も取りません。謝罪は？今までごめんなさい。まなみさんは亮太の言葉でやっと自分の非を認めた。でも離婚だけはしたくない思いからの言葉だったのか、本気で反省しているのかはわからない。私は内心、まなみさんの謝罪を素直に受け取れないでいた。
そんな私の心情を汲み取ってくれたのか、夫がまなみさんに話しかける。本当に反省したかは、これからの態度を見て判断する。今日はゆうたくんを俺たちに任せて帰りなさい。でも、俺たちもまなみさんがいたら楽しめないんだ。それぐらいわかるだろはい。それから、これからは今までの罰として、母さんがやっていたことをまなみさんがするんだ。どういうことですか？家事はすべてまなみさんがすること。育児ももちろんだ。そして母さんは、これからゆうたくんと遊ぶとき以外は、自分の時間を大事にしなさい。本当？それは嬉しいわ。ちょっと待ってください。私の時間はずっと働けって言ってるんですか？今まで母さんがしてきたことだ。まなみさんもできるはずだぞ。まなみは母さんよりも若いから、ちょっとやそっとじゃ疲れたなんて思わないだろう。それに、今まで母さんに無理させてきた分だと思えば安いものだ。そんな、これから毎日だなんて辛すぎる。まなみさんはこれからの苦労を考えてうなだれていた。でも今まで自分勝手に行動してきた結果なのだから仕方がないことだろう。離婚されないだけマシだと思っておけばいい。それからまなみさんは自分の荷物だけを持って一人で家に帰っていった。もちろんゆうたは私たちと一緒に旅行を楽しんだ。ゆうたもどことなく安堵しているように思える。旅行を一人だけ楽しめないまなみさんには少し多めにお土産を買って帰ることにした。その後、旅行から帰ってくると、まなみさんは一人家でくつろいでいて少し部屋が散らかっていた。まだ帰ってくる時間ではないだろうと高をくくっていたのか、私たちが帰ってくると急いで片付けている姿が目に映った。それを見て亮太はまた説教を始め、夕ご飯は結局出前を取ることになったのだ。一人でいる時ぐらいゆっくりしてもいいんじゃないかと思ったけど、亮太は反省していないと思ったんだろう。お灸を据えられたまなみさんは完全におとなしくなっているが、次同じようなことがあったら絶対に離婚だと言われているのだから反抗できないのは当たり前か。今は毎日私に代わりに家のことをすべてしてくれていて、家事や育児に追われる日々を送っている。まなみさんはストレスからか肌と髪がボロボロになっている。たまには代わってあげようかとも思うのだけれど、亮太がそれを許してはくれない。ちなみに、今回の旅行で私だけに運転させるのは申し訳ないと思ったのか。亮太は車の免許を取ることに決めたようだ。仕事をしながらの教習所通いは大変そうだが、亮太の運転でまた家族旅行に行けるのを楽しみにしている。私はというと、まなみさんからいびられることもなくなり、毎日自分の時間が持てて楽しく暮らしている。ゆうたと一緒に遊ぶ時間が前よりも楽しく、毎日が幸せだと心から感じている。